静まり返っちゃったね。もしかして混乱させちゃったかな。だとしたら自己嫌悪で死んでしまいたくなるよ。また始まった。そうだ、せっかくだから僕も殺してくれればちょうどよかったのに。そうすればあの見立てだって完璧になったのに。むしろどうしてそうしてくれなかったのかな。まあ3人殺しちゃうとルール違反なんだけどね。そんなルールなんてひどすぎよ。おかげで僕は殺してもらえなかったじゃないか。もういいからおめえは黙ってろ。ずっと黙ってろ。でも改めて考えてみると確かに中途半端だね。映画通りに3人殺さなかったことがか。モノクマのルールがあるんだから仕方ねえだろ。それだけじゃなくってさ、ほらあの映画の内容を思い出してみてよ。2番目に殺されたライオンの方なんだけど、西園寺の見立てに使われたやつだな。うん、見立てって言うけどさ、あのライオンって弓矢で貼り付けにされてたよね。だけど西園寺さんの死体で貼り付けに使われたのってどこにでもあるようなガムテープだったよ。弓矢で正確に見立てるのが大変だから身近な代用品を使ったってだけじゃないですか。まあそうなんだろうけど、その視線が中途半端だなって思うんだよね。殺害順序の5人が最初から犯人の計画に盛り込まれてたものなら、それ相応の準備をした上できっちり正確に見立てをするはずだと思うんだよね。まあ中途半端な見立てで気づいてもらえなかったらその計画自体が無意味になっちまうしな。で、何が言いたい。あの見立ては計画的ではなかったとでも。っていうか西園寺さんの殺人自体がね。何？あの見立てが不十分なのは分かりますけど、さすがに飛躍しすぎじゃないですかね。見立ての不十分さだけじゃないよ、他にも不自然なところがあるからそう言ってるのよ。不自然なところってなんだ。例えば西園寺さんがどうしてライブハウスに行ったのかとかかな。そこにあの殺人の真相が隠されてるってことか。でも見当もつかねえけどな。だがなかなか楽しくなってきやがったな。破壊神暗黒四天王もたぎっているぞ。呼び出されたんじゃねえか。それが違うってんだ。犯人に連れ去られたとかかもな。いえ、もしかしたらご自分から向かったのかもしれません。はたまた因果律の意思により導かれたとか。サイオンジさんがどうしてライブハウスに行ったかなんて、そんなの分かっ、犯人によって、それが犯人に連れて、いえ、もしかしたらご自分から向かったのかもしれません。それに賛成だ。ソニアの言う通りだ。あいつは自分の意思でライブハウスに向かったんだ。やはりそうですよね。どうして自分から行くんだよ。誰かに呼び出されたとかじゃねえのか。
西園寺さんは絶望病を警戒するあまり、みんなのことを避けて部屋に閉じこもってたんだよ。そんな人が誰かに呼び出されたからってホイホイ外出するとは考えられないんじゃないかな。連れ去られたってのはなんでねえの？西園寺は泊まってた部屋にちゃんと鍵をかけて外出してたんだぞ。無理やり連れ去られたとしたら部屋に鍵なんてかける暇はねえってか。鍵をかけたのは犯人かもしんねえだろ。西園寺を連れ去ったことを隠すためにさ。だったらあんな懐の奥深くに鍵を入れたりしないで、もっと目立つ場所に入れておくはずだ。だって誰かに見つけてもらわなくちゃその偽装工作の意味自体がなくなるしな。あの時実際に鍵を取り出したのはお前だったよな。だったらそれくらいは。俺は負けねえぞ。俺の勘が間違いだってのか。最初で最後の見せ場かもしんねえんだから、悪役させてくれたっていいだろう。いやそういう問題じゃ。うるせえ、でかい口聞くのもそこまでだぞ。今すぐ黙らせてやる。部屋に閉じこもってたんだろ。やっぱ連れ去られたとしか考えらんね。犯人が無理やり西園寺の部屋に押し入って強引にさらってきたんだよ。あいつはちっぽくて弱そうだから犯人に狙われちまったんだ。でも西園寺の部屋には鍵がかかってたんだ。その鍵はあいつの懐にあったんだぞ。西園寺が自分で鍵をかけた可能性が高いんだ。鍵なんて犯人がかけたんだって。ホテルの鍵が懐にあったらだって後から犯人が入れただけかもしんねえだろ。わざわざ鍵を懐奥深くに入れる理由がない。あの鍵には犯人も気づいてなかったはずだ。待てよ、西園寺の死体を思い出してみろ。着物がめちゃくちゃ。あんな風に着物が乱れてた理由は一つ、犯人とバッこれが連れ去った根拠になんだろう。やっぱ俺の勘が当たってんだって。待てよ、西園寺の死体を思い出してみろ。着物がめちゃくちゃ。あんな風に着物が乱れてた理由は一つ、犯人とバトったからだ。その言葉、切らせてもらう。西園寺の着物が乱れてたのはうまく着付けができなかったせいなんだ。着付け？ああ、その着付けがあいつが自分から外出した理由でもあるんだよ。西園寺さんはご自身の着物の着付けにかなりご苦労されている様子でした。きっとそれも彼女が部屋に閉じこもってたことの理由の一つだったのだと思います。ですから私が彼女に教えて差し上げたのです。ライブハウスになら大きな鏡があるのでそれを使ってみたらいかがでしょうかと。じゃああいつの服が乱れてたのは犯人とバトったからじゃなかったのか。ああ、あいつはあの乱れた着物の着付けをするために自分からライブハウスに行ったんだよ。わかったよ、俺の負けだ。煮るなり焼くなり脱がすなり好きにしろ。いや、チャンスだ。ギャフンとかアヘーとか言わせちまえ。だったら犯人には予想できなかったはずだよね。西園寺さんがライブハウスに来ることなんてさ。その情報を西園寺に吹き込んだソニアは別だがな。来るのは分かったとしてもいつ来るかまでは予測できませんよ。ソニアさんを疑ってんじゃねえよハゲ。ハムスターごと安らかに眠らせんぞ。そうだよ、
様はなかなかセンスのいい服を着ているようだが、二度と着られぬように消し炭にしてやろうか。もちろん貴様自身をだ。田中さん、やめてあげてください。あれ、俺の方が下っ端みたいな止め方でしたけど。当然だ。俺様は貴様を殺すチャンスを少なくとも10回は見逃してやっている。で、犯人にも予想できなかったんなら、どうして西園寺はライブハウスで殺されてたんだ。不幸な偶然としか考えられないよ。偶然？多分彼女は自分から向かったライブハウスで運悪く犯行現場に出くわしちゃったんだよ。その口封じに殺されたってのか。ちょうど犯人が三尾田さんの殺害に取り掛かろうとした頃だったんじゃないかな。きっと三尾田さんはもう麻袋をかぶせられてて、だから犯人は躊躇なくその場で。それで殺されちまったのか。ただ今回の犯人が一筋縄じゃいかないのは、その偶然を自分の犯行に加えちゃった点だよね。それが見立てを使った殺害順序の誤認トリックか。つまりそのゲスな小悪党は当初は見立てなどやるつもりはなかったということか。だったら犯人が当初から計画していたトリックって何だったんだろうね。ここまで狡猾な犯人が何も用意しないで三尾田さんを殺すわけないもんね。心当たりがあるんですか。なんだよ、肝心なことが分かんねえんじゃねえか。なあ小前だ、お前は何か心当たりないのか。おい、いつまで黙ってんだよ。うん、喋っていいの。いや、鳥肌が立つほど嬉しいよ。みんなが僕みたいなクズを頼ってくれるなんてさ。で、どうなんだ。口チェックしてる間にずっと考えてたんだけど、やっと結論が出たよ。宮田さんはやっぱり自殺なんかじゃない。ああ、何の話してんだ。死んだふりをしつつ偽装工作をした可能性ならあるんじゃないかと思ってたんだけど、でも思い出したんだ、三浦さんの足の裏には血痕がついてたんだよね。だからもし彼女が死んだふりをした後で偽装工作のためにライブハウスを歩き回ったら、きっとその血痕付きの足跡がライブハウスの至る所に残っちゃうはずなんだ。だから死んだふりをしてたとは考えられないんだ。三尾田さんが自殺ってのはありえないんだよ。あのな、その話はとっくに終わってんだよ。ん？そっか？これは参ったな。笑ってごまかすしかないみたいだね。マジかよ、役立たずにも程があんだろ。おかしい、おかしいぞ。おかしいって何がですか。これで証明できる。ミオダがあの脚立を使って首吊りしたなら、踏み台に足跡が残ってないのはおかしいよな。え？なかったのか？ああ、あの脚立の踏み台は綺麗なままだった。足跡や血痕なんてどこにもなかったんだ。そんな小さなことに気づくなんてすごすぎる。それが選ばれし超高校級の才能なんだね。
その映像に何らかのトリックが仕掛けられていたのだな。ただそれが分かるのは日向君だけだけどね。その映像を見てるのは彼だけだからね。日向さん、お願いします。任せる以上は頑張れとか言わないからさ。まあ始めちゃってよ。あ、やってみる。確かに不自然な点があったぞ。聞かせてくれる？不自然な点があったのはさっきも話したあの脚立なんだ。確かにあの脚立の踏み台は汚れてなかったけど、ただその側面には血痕が付着してたんだ。脚立の左側の側面にしっかりとな。ただしそれは俺が病院で見た映像とは違う。あそこで見た脚立には血痕なんて付着してなかった。左側の側面は綺麗なままだったんだよ。それは確かに変だね。伊予田さんが死ぬ直前の映像ってことは、その時点で西園寺さんはもう死んでるはずだもんね。それなのに現場の脚立に付着していた血痕が、その直前に見た映像だと付着してないなんて。しかも映像が録画だとは考えられない。だとすると次に考えられる可能性は、その2台が別の脚立って可能性だね。脚立が2台あったってのか。いや、別の脚立などどこにある。ライブハウスにあった脚立はあの一脚だけだったぞ。じゃあどっちかの脚立はライブハウス以外の場所にあったんだよ。どういう意味ですか。その映像の中で別物だったのは脚立だけじゃないって意味でしょ。すごいよ、ななみさん。さすがゲームで鍛えた推理力ってことでいいのかな。話をしてるんですかね。We'll be right back.
2つどころか、そもそも撮影場所が違ったのかもしれない。撮影場所が違うってどういう意味だよ。つまり俺が見た映像はライブハウスで撮影されたものじゃなくて、どこか別の場所で撮影された映像だったんだ。けど病院のモニターに映るのはライブハウスのカメラで撮影された映像なんだぞ。ならば犯人はその監視カメラ接吻にも何らかの細工を施していたのやもしれぬな。ライブハウスからカメラだけを持ち出したんだ。そのカメラを使って別の場所で撮影した映像をライブハウスの映像と誤認させてたんだよ。じゃあ、あのライブハウスにあったのはモニターだけだったのか。俺が最初にミオダの死体を見つけた時点ではそうだけど、西園寺の死体を出現させた時、きっとカメラもそこに戻したはずだ。それって日向が最初の時点で気づいてりゃよかっただけじゃねえのか。死体を発見してしまったのですから、カメラどころではありませんよ。それもそうなんだけど、犯人はカメラがないことを気づかれにくくするために残ったモニターの方にもう一つ細工したんだ。犯人はライブハウスに残したモニターをバラバラに破壊しておいたんだ。そんな風に残骸だけになってしまえば、そこにカメラがあるかどうかはすぐにはわからない。俺は死体に意識が集中してたこともあって、そんなことに気づきもしなかった。で、犯人は日向君がいなくなった隙にそこに持ち出していたカメラを戻したと。しかも壊して残骸の状態にした上でだ。だけどよ、別の場所で撮影っつってもあの監視カメラの電波はそんなに強くねえんだぞ。そうだな、必死の改造の甲斐もなく病院からモーテルまでは届かなかったな。病院とライブハウスで通信できただけでも大したもんだろうよ。
性があるのは病院の会議室だ。え？病院の会議室で撮影したのか？けど病院とライブハウスなんてまるっきり別物じゃねえか。だからこそ犯人は何らかの工作を行ってその2箇所を似させたはずだ。どっちをどう似せたんだよ。会議室をライブハウスに似せたのか、ライブハウスを会議室に似せたのか、はたまたセットでも作ったのでしょうか。もしくはカメラ自体に細工があったか。どっちにしろ撮影場所を見間違えるなんて、ひなたって意外とアホだよな。病院の会議室とライブハウスなんてとても似てるように思う。どっちをどう似せたんだよ。会議室をライブハウスに似せたのか、ライブハウスを会議室に似せたのか。そうかもしれない。そこで犯人が行った工作は現場のライブハウスの方を会議室の映像に似せることだったんだ。そのために使われたのがステージの奥にかけられてた黒いカーテンなんだ。確かあそこにはド派手なカーテンがあったのに、それが事件後になぜかそのカーテンの上に中途半端な長さの黒いカーテンがかけられてたよね。そうそう、物見みたいに中途半端なやつね。そうだね、パパ。あのカーテンはライブハウスを会議室に似せるために取り付けられたものなのですか。実際ね、会議室のカーテンって普段は目立たないけど、床まで届く長さの黒い遮光カーテンだったんだよ。なるほど、会議室か。確かにあの部屋の床ってライブハウスのステージ上と同じような色だったもんね。じゃあ犯人はその床の色が似ていることに気づいたからあの会議室を選んだのかもしれないね。床が似ている上にカーテンまで一緒になっちまえば見間違えても仕方ねえレベルかもな。でもそれだけじゃないよ、犯人の偽装工作はもう一つあったはずだよ。これで証明できる。もう一つの偽装工作ってライブハウスにあったろうそくのことだな。俺が見た映像ではろうそくが明かりに使われてたけど、よく考えればそれっておかしいよな。ライブハウスには立派な照明があるんだから、わざわざろうそくの明かりを使う必要はないはずだ。それは不気味な雰囲気を演出するためにそうしたんじゃないんですか。その目的もあったかもしれないけど、メインは偽装工作の方だろうね。病院の会議室とライブハウスでは照明が違うから、撮影時にその照明を使うわけにはいかない。そこで犯人は撮影用の別の明かりとしてろうそくを使ったんだ。ってことはライブハウスに落ちてたろうそくは実際には使われてねえのか。映像で使われてたろうそくがそれだと俺に思い込ませるためだけに置かれたものだろうな。
ろうそくの光だと細部まではよく見えねえから、そういう効果も狙ってたんじゃねえか。あの安物のカメラの性能だと暗いところはあんまし映らねえからな。ここまで条件が揃った以上、もう決まりってことで問題ないはずだ。俺が見た映像が撮られたのはライブハウスじゃない。実は病院の会議室だったんだ。その会議室から偽装工作の証拠を見つけられれば、もっとすんなり結論を出せたんだけど、さすがに犯人に隠されちゃったみたいで、会議室に行った時は何も見つけられなかったよ。けど間違いねえだろう。監視カメラセットの通信距離内で条件を満たせそうなのはそこだけだし。モーテルですと遠すぎますし、映画館は内装に特徴ありまくりでしたからね。でも日向くんにとっては驚きの事実だよね。まさか君が病院で見ていた映像が同じ病院の会議室で撮影されていたなんてさ。事件は現場で起きているんじゃない、会議室で起きているんだというやつですね。ミオダの首吊り映像を撮ったのが病院の会議室ってこと。じゃあミオダが殺されたのも会議室だったのか。いや、それはねえだろ。ひなたはその映像を見た直後にライブハウスでミオダの死体を見つけてんだぞ。そうか、あの映像に映ってた麻袋の人物はミオダなんかじゃなかったんだ。あれは犯人が演じてたものだったんだ。犯人が患者服を着込んだ上に麻袋をかぶって、あたかも犠牲者のように振る舞ってただけだったんだ。きっと実際のミオダさんはその時もうとっくに殺されてたはずだよ。本当の殺害時刻はもっと人目につかない時間、真夜中とか明け方とかじゃないかな。病院からライブハウスに連れ出して殺したとなると、まさか日中とは考えらんねえからな。ですが、犯人はどうしてそんな映像を捏造してまで日向さんを殺害現場に向かわせたのですか。あの映像を捏造した犯人の目的は、考えられる可能性は一つしかない。そしてその可能性を突き詰めていくと、おのずと犯人も明らかになっていくんだ。貴様はすでに犯人を見切っているというのか。お前しかいない。続き、お前がそうなんじゃないか。何の話ですか。だからお前がミオダとサイオンジを殺した犯人なんじゃないのか。犯人って、私が犯人って何ですかそれ。おい、さすがにそれはねえんじゃねえか。そんな虫も殺せねえような、むしろ虫にも殺されそうな奴が犯人なんてよ。そうですよ、私みたいなドジでのろめな亀が人殺しなんて、とてもない話です。だけど俺とお前だけなんだ。ミオダの映像を捏造することでアリバイを手に入れて有利になるのなんてさ。アリバイ、それが犯人の目的だったのですか。
そういえばさっきそんな流れになったね。日向君とつむきさんだけにはアリバイがある。仲間ですってけど、あの映像を病院の会議室で撮影できたのもお前だけなんだ。それもたまたまか。時お前は休憩室に行くって言ってたけど、本当は会議室に行ったんじゃないのか。そこであらかじめ準備しておいた患者服に着替えて、そして麻袋をかぶって通信を開始させた。そうやってミオダがライブハウスで首を吊ろうとしている映像をでっち上げて、それを俺に見せたんだ。それに俺はあの映像を病院のロビーで見てたんだ。ロビーは病院の外の人間が会議室に行こうとしたら必ず横切らなくちゃいけない場所だ。病院の外にいたやつが会議室に行って撮影したとは考えられねえってことか。その上、病院にいた僕と尾張さんは絶望病のせいで前後不覚だったから。ということはやはり、ちょっと待ってください。私は殺人なんて、何言ってるんですか。無理ですよ、私なんかに人なんて殺せませんってば。いや、無理とかそういうことじゃなくてさ、もう少しまともな反論をしてもらえないかな。それすらできねえってことだろう。なあ、本当にそんな奴が犯人なのかよ。違います。違いますってば。確かに結びつきませんよね、つみきさんと殺人犯なんて。こんなどんくさい女に殺される奴がいるとは到底信じがたいな。どんくさいは余計なのでは。いいんです、私って昔からそうでしたから。いただけでいじめたくなるやつ選手権があったら、ラソツ1位間違いなしと当番で。だけど自分でもちょっと納得だったりするんですけどね。だからそんな私に人殺しなんて無理なんですって。本当に本当なんですって。どうなんだよ日向、それでも貴様はこの女が犯人だというのか。日向さんはそこまで私を嫌ってたんですか。おい日向。いや、差し出がましってのは分かってるんだ。それ僕なんかの出る幕じゃないよね。出遅れて肝心な時に立ち会えなかったような奴が、こんな大事な時に口を挟んでいいわけがないもんね。なんだよ、急に。でもね、今回の犯人だけは、絶対に見逃すわけにはいかないんだよ。僕はずっと怪しいと思ってたんだ。最初からずっとね。怪しいと見当をつけた上で臨む捜査は、心当たりなく進める。それとは結果が大きく異なる。おい、何が言いたいのだ。そのおかげで
僕はみんなが知らない事実を知るに至ったんだよ。マジでか。みんなの活躍に夢中で言いそびれてたんだけど、そろそろ行ってもいいの。わざと黙ってたんじゃねえだろうな。これはゲームじゃねえんだぞ。ゲームだよこれは。問題発言はやめてください。それで駒枝くんは何を知ってるの？いや大したことじゃないんだよ。ただ犯人につながる決定的な手がかりってだけだから。大したことある。決定的な手がかりなんてそんなの本当にあるんですか？早速見てもらおうかな。ほらこれだよ。ミオダさんの首を吊っていたロープなんだけどさ、これってスーパーから調達したものだよね。ライブハウスにロープなんて置いてなかったもんね。またスーパーかい。あそこは犯罪グッズの温床だな。スーパーから持ってきたってことはさ、つまり新品の状態で持ってきたってことだよね。それが何だってんだ。新品ってことを踏まえた上でこのロープに注目してもらいたいんだけど、ロープの中央くらいかな。強くこすったみたいにささくれ立ってるんだよね。でもどうしてこんな風になったのかな。ミオダさんの首を吊った輪っかの部分はもっと端だし、照明バトンに吊るされてた部分はその逆の端のようなんだよね。おい話が長えぞ。ささくれ立ってるのが何だってんだよ。つまりね、僕の推測だとこのロープはこういう風に使われたと思うんだ。犯人は三浦さんの首にロープを引っ掛けたまま両端を思いっきり引っ張って首を絞めたんだよ。ロープの中央部分が傷んでるのはこの部分で三浦さんの首を強く絞めてたからなんだ。ちょっと待てよ。さっきから聞いてれば最初からロープの手がかりに気づいてたみたいに。だったらお前が捜査中に俺に言った言葉は何だったんだ。学級裁判では必ずしも全員が協力し合うわけじゃない。嘘をつく者や真実を隠す者も当然現れる。今回の犯人のようにね。僕もそれをちょっと真似してみたんだ。そんなことよりロープの話はどうなったんだよ。犯人がロープでミオダの首を絞めて、それで。それでも何も、僕の話はもう終わっちゃったよな。はあ？それのどこが決定的な手がかりなんですか？あれ？気づいてもらえなかった？ちゃんと言ったつもりなんだけど、決定的な手がかり。ミオダさんは首を吊ったわけじゃなくて首を絞められて殺されたんだよ。似たようなもんだろ。首吊りと絞殺は似てるようで全然違うよ。首の線条痕も変わってくるしね。線条痕って縄の跡ですよね。なのに僕らは首吊りと思い込んだ。それどうしてかな。誰かの嘘に騙されたのか。現場の死体が首を吊ってたせいだろ。あれを見れば首吊りだと思って当然だ。モノクマファイルの情報不足の一因だ。首吊りか絞殺かは明記してなかったからな。むしろ勘違いした方が悪いんですよ。ミオダさんが首を吊ったが首を絞められて似たようなもん。首吊りと絞殺、首の線条痕。線条痕なのに僕らがそれってどうしてかな。
誰かの嘘に騙されたのか。そうかもしれない。そういうことか。俺たちはあいつの嘘にまんまと騙されてたのか。積み木は首を吊ったって言ってたけど、あれは嘘だったんだな。そうやって嘘の死因を言うことで俺たち全員を騙してたんだな。首吊りと絞殺の違いなんて積み木さんが見ればすぐに気づいたはずだよ。超高校級の保健委員の才能を持つ積み木さんならね。そうですよね。むしろ今までよくやってくれた方ですよね。でも首吊りか絞殺かくらいは酔っ払った医学生でも気づきそうなレベルだけど。かばうわけじゃねえけどよ、専門外にドジが重なったらミスも出てくんだろう。そうなんです。ドジだからうっかりしちゃって。積み木はずっと俺を看病してくれてたんだぞ。そんな奴を疑うなんて俺は嫌だからな。献身的に看病してたからこそ三代田さんをおびき出すことができたとも考えられるよね。はあ？それでなくても彼女はすっかり真面目になって誰の言うことでも信じてしまう症状になってたわけだし、自分を看病してくれてる積み木さんにだったらホイホイついていっても不思議じゃないよね。積み木が看病を名乗り出たのは最初からそれが目的だったってのか。そいつはちょっとゲスの勘繰りってやつが過ぎんじゃねえのか。本当にゲスなのは僕じゃなくて積み木さんの方だよ。だって人殺しなんだよ。だから違うって言ってるじゃないですか。もう許してくださいよ。悪いけど許すわけにはいかないんだよね。今回の積み木さんの犯行だけは絶対に許すわけにはいかないんだ。あの、許すも何もまだ積み木さんが犯人と決まったわけではありませんし。ふん、そっか。みんなは優しいんだね。ま、それがみんなの選択だって言うなら僕はもう諦めるしかないけど。でも本当にそれでいいの？それがみんなの希望なの？しつけぞ！それ以上言うとマジで殴るぞ！でも私は本当に犯人なんかじゃないんですよ。私が人を殺すなんてそんなことするわけないじゃないですか。本当に違うのか？加減にしろよ。もういいって言ってんじゃねえか。いいわけないだろ。俺だってこんなことしたくない。そんなの当たり前だろ。だけどやるしかないんだよ。仲間を信じらんねえのかよ。そうじゃない、信じたいからこそ疑うんだ。なんだよそれ。あのね、信じることと疑うことってきっと反対の意味じゃないと思うんだ。は？疑いもするけどそれでも信じたい。その先にあるのが信じるって気持ちなんだよ。だって疑う余地のないはっきりしていることなら信じる必要だってないでしょ。難しいこと言うなよ。俺には
よくわかんねえよ。誰かを信じるためにはね、疑うってことを乗り越えなきゃいけないんだよ。疑うことを放棄した信じるなんて、そんなのただの嘘っぱちだよ。わかったよ。じゃあ好きにしろ。俺はもう止めねえよ。は？何ですかそれ。はあ、そうやって結局は私をいじめるんですね。詭弁で自分を正当化して、自分は悪くないみたいに言い訳して。みんなそう。いつもそう。悪いのは私だ。積み木？ずるいよ。ずるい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 よ。どうして私を許してくれないんですか。自分のやったことはすぐに許しちゃうくせに。私が何をしたって言うんですか。どうして誰も許してくれないんですか。次はまともに話してくれない作戦かな。これはこれで厄介だね。それに実は僕もネタ切れなんだ。どうやって認めてもらえばいいか悩みどころだね。手がかりがないなら出してもらうしかないんじゃない。私もね、ひなた君と一緒だよ。仲間を疑うなんてしたくない。でもね、この中の誰かがその大事な仲間を殺したのも事実なんだよ。私たちがやりきらなきゃダメだと思う。この絶望のような連鎖を断ち切るためにもね。ねえ、つみきさん、最後に一つだけ聞かせてくれるかな。あなたが犯人じゃないってことはさ、ひなたくんが見た映像を捏造したのも私じゃないに決まってるじゃないですか。それって証拠はある？証拠？逆に私がその映像を捏造したって証拠はあるんですか。そうですよ、証拠を言ってみてくださいよ。だってこの映像が会議室で撮られたことだってただの推測じゃないですか。その推測なんかで病院にいただけの私を犯人扱いするなんて、クイズ情緒不安定になってんぞ。私は犯人なんかじゃありません。その映像、そんな映像撮影してません。だけどようやく反応してくれるようになったね。ただ彼女の主張のどこに穴があるのか、それを判断できるのはやっぱりひなたくんだけだよ。だからもう一度君に任せるね。どうして私が犯人だって決めつけるんですか。どこに証拠があるんですか。もう許してください。会議室で映像を撮影したのは君以外に考えられないんだろ。あ、証拠でもあるんだろ。
その人が被ってた麻袋が証拠ですか？彼女が着てた患者服が怪しいんですか？それとも履いてた病院靴ですか？ミオダとツミキは体型が明らかに違うはずだ。その体型が証拠になりますか？患者服の下の体型が判別できたんですか？あの映像だけで？あんなカメラアングルだけで？薄暗いろうそくの明かりだけで？正確な体型なんてわかるわけないですよ！だから、もう許してください！ひなたくん、注意深く聞いてね。犯人のミスを指摘できるのも君だけだよ。会議室で君以外に被った？その人が被った？彼女が着てた？それとも履いてた？ミオだとつ、その体型、患者服の下、あの映像、あんなカメラ、薄暗いろ、正確な体、だから日向くん、注意深く犯人のミスを指摘できるのも君だけだよ。私は犯人。会議室で君以外に被った？その人が被った、彼女が着てた患者、それとも履いてた病院靴ですか？ミオダとツミキは体型が明らかに違うはずだ。その体型が証拠になりますか？患者服の下の体型が判別できたんですか？あの映像だけで？あんなカメラアングルだけで？その矛盾、打ち抜く！ツミキ、お前は決定的なミスを犯したぞ。ミス？今まで何度も言ったように、あの映像を見たのは俺だけだったんだ。それはどうかしたんですか？でも俺はあの映像のカメラアングルに関しては今まで何も言ってないんだよ。それなのにどうしてお前はあんなカメラアングルだなんて、まるで映像を見たようなことが言えるんだ。日向くんしか見てない映像のカメラアングルを鈴木さんが知っていた理由、それは君がその映像を撮影した張本人だから。そういうことでいいのかな？それが嘘の代償なんだよ。必死に反応するほどドツボにはまる。鈴木さんも嘘をついたんだね。マジかよ。マジなのかよ、つむき。おめえが西園寺とミオダを殺したのかよ。許してください。あれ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 、ああ、違います違います、やだやだ、そうじゃないんですって。そうじゃない、無理なんだもん。ほら、死んだミオダさんが被っていた麻袋。というか、トートバッグを思い出してくださいよ。わわわー。思い出しました。なんだこいつ。ますます気持ち悪くなってねえか？あのトートバッグって、映像の中の彼女が被ってたものと同じものでしたよね。やら、どうしててめえがその映像のことを詳しく知ってんだ。そんなことはどうでもいいじゃないですか。それより知ってますか？あのバッグって映画館で売ってた限定品なんですよ。さんも見ましたよね。物見のプリントが施されてたのを覚えてますよね。おっと、大丈夫ですよ。覚えてなくても私が覚えてますからね。じゃじゃーん。あれは限定品のトートバッグで間違いありません。ね？無理だと思いませんか？一つしかないトートバッグを病院の会議室とライブハウスで同時に使うなんて、そんなの無理に決まってますよね。
像でもないし、私は犯人でもないんです。だから許してくれますよね。往生際の悪さもそこまで来ると絶望的だね。じゃあ許してくれるの？許してくれるまでやめないよ。あのトートバッグを手に入れたやつはそれと同じものをもう一つ持ってるはずなんだ。つまりあのバッグを二つの場所で使うのは不可能でも何でもないんだ。だからそんな苦し紛れの言い訳なんてもうやめてくれ。どうして許してくれないんですか？どうしてなんですか？どうやら
その往生際の悪さもそろそろ打ち止めみたいだね。なんで私ばっかり嫌われるんですか。もう許してくれたっていいじゃないですか。積み木、もう終わりなんだ。最後にお前の犯行を頭から振り返って、それで反論がなければもう認めてくれ。最後くらいお前を信じさせてくれよ。事件で鍵になったのは、俺だけが見た監視カメラセットの映像だった。だからそこからの流れを追いながら犯行を紐解いていくぞ。今朝積み木と一緒に病院にやってきた俺は、ロビーであることに気がついたんだ。監視モニターの受信ランプが予定時間より早く点灯していたんだよ。俺がモニターのスイッチを押してみると、そこに映ったのは麻袋をかぶった患者服姿の誰かが今まさに首吊りをしようとしている姿だった。もともとあの監視カメラセットは病院とライブハウスの通信用に用意したものだったから、その映像の通信元はライブハウスのはず。そう思った俺はすぐにライブハウスへと向かった。それは犯人の罠だった。実はその映像は別の場所で撮影されたものだったんだ。犯人は夜のうちに持ち出したライブハウスのカメラであらかじめ準備を整えておき、そして病院の会議室でその映像を撮影していたんだ。そうやって事件が現在進行形で起きていると俺に錯覚させようとしたんだよ。だから実際にはその時すでに犯行は完了していたんだ。そこに映っていた麻袋の人物も犯人自身が演じた偽物だったんだよ。それを知らない俺はライブハウスに行き、麻袋をかぶった人物の首吊り死体を発見したんだ。死体を目の当たりにして動揺した俺は慌てて他のみんなを呼びに行ってしまった。だけどそれも犯人の罠だったんだ。犯人は病院の会議室を片付けた後、ライブハウスを外から見張っていたんだろうな。そして俺と入れ替わるようにライブハウスの中へと入っていくと、最後の仕掛けに取り掛かったんだ。犯人はまずステージ上の柱を覆った壁紙を剥がすことで、そこに西園寺の死体を登場させた。
最初に俺が首吊り死体を見た時は気がつきもしなかったよ。まさか柱が壁紙で一回り大きくなっていて、その中に西園寺の死体が隠されていたなんてな。そして次に犯人が行ったのは、会議室で使用した監視カメラの処分だった。犯人は持ち出していた監視カメラを破壊し、現場にあった監視モニターの残骸に混ぜたんだ。犯人が使った監視カメラはもともとライブハウスから持ち出したものなんだけど、犯人はそれを持ち出す際にモニターの方だけを破壊しておいたんだ。そこにカメラだけがないという事実を隠すためにな。そして最後に犯人は現場の密室化を行った。倉庫にあったドラムスティックを折ってライブハウスの入り口付近に置いたんだ。ただこれはライブハウスが内側から封鎖されたと俺たちにミスリードさせるためのものなんだ。実際にライブハウスを密室にしたのは接着剤だったんだ。犯人は接着剤でドアを固定し、わざと強引に開けられる密室を作り出したんだよ。こうして現場での工作を全て終えた犯人はクズリュウや俺と合流し、自分で封鎖したライブハウスの扉を俺たちと一緒にこじ開け、ミオだと突然現れた西園寺の死体を俺たちに発見させたんだ。その時は驚いたふりをしていたけど、内心では計画がうまくいったことにきっと胸をなで下ろしていたはずだ。そうなんだろ積木、これがお前の仕組んだ犯行なんだろ。よく知ってますよ。足元が崩れて空が丸ごと落ちてくるような、この絶望感。積木さん、あなたは本当にどうなさったのですか。おっと、その前にお時間を拝借。Yeah!
ませんでしょ。僕はね、
望的だ。
ですね。わかりますか？お仕置きを用意しました。これで終わりですね。これで本当に私を許してくれるあの人の元に行ける。やっとあの人に会える。あなたに会えるという希望を持って死ぬ私をどうか許してください。では張り切っていきましょう。お仕置きタイム。You
使うよ。またまた。ふぅ、
どうしてわしを探しとるのか。もしかして。え？あれ？おう、待たせたな。おいおい、どうしたどうした。まさか久しぶりだからってわしの顔を忘れたんじゃねえだろうな。そりゃ寂しいぞ、あんまりじゃろ。誰だ。あ、お前さんまでどうした。ふざけとると、もうあれしてやらんぞ。二代くん、それって自分で気づいてる。気づいているとは、わしのこの体のことか。こんなもんは大したことじゃないわい。わしの名前は二代猫丸じゃ。地獄の淵から蘇ってまいったぞ。